そう、弱者男性、ウェザーニュースのチャット欄で、うちは慣れ合いをして。公式に怒られる、わらわらわら。メビウスさん、こんばんは。メビウスさん、時貞さん、織田信長さん、こんばんは。ヒロミセンさん、こんばんは。時貞さん、こんばんは。時貞アマバさん、メビウスワンさん、須藤悟さん、ヒロミセンさん、こんばんは。谷さん、こんばんは。はじめまして、よろしくお願いします。挨拶すること、問われたら返事すること、挨拶には必ず敬語をつけること、これ、最低限。ご連絡、チャット上で他の方にルールを強要するコメントが見受けられます。本チャンネルでは、参加者間の挨拶や、会員有無に関するガイドラインを設けておりませんので、どなたでも公共の場としてお書き込みください。ぐさ。おっちゃんやん。みじんめ。キモすぎでしょ。けい、払おうや。まあでも、挨拶できない男なんてゴミでしょ。問われたら返事すること、きっしょ、何やこのルール。これやってるの、50代とかだからな。じじいに匿名文化は理解できんか。挨拶しないでコメントすると、みんなで袋叩きにしてかからな。じいさんの楽しみを奪うな。ここだけ、30年前のネットやん。そもそも、このチャット欄は何する目的のとこなんや？キャスターから問いかけがあったりする、今の天気は、とか、お昼なん食べた、とか。キャスターから天気聞かれるの謎やな、それ教えるのが仕事ちゃうんかい？なんで視聴者同士で慣れ合ってんの？みんなアイドル見に来てるんやろ。おっさん、じじいが多い、配信の内容がなさすぎて暇。70代くらいやろか。めっちゃハゲてそう。名前出してコメントしてると、どこもこうなるやろ。ほんまに弱者男性や陰キャほどルール決めたがるんやねー。会社の使えないおっさんが借りしてるが、あいつら、ほんまルールか大好きやで、何の柔軟性もない、こんなん読めば予想つくやろ、と思うとこまでテキストかしろ言ってくるからな。けい、払おうや。縄張り争いは、草。これ、注意された後も慣れ合い続けてたんか？一丁前にプライドだけ高いの、笑ってしまうわ。自治中って、どこにでも現れるんやな。自治中の老害ルール押し付けきつい。人越しさに、病院に集まってくるよりもマシ説。確かに、ジジババは、ネットに居場所作ってくれた方がみんな幸せやな。こんなん相手してるとか、半分キャバクラやろ。挨拶するの、昔の恩恵かなる。お前らさ、弱者男性は、リアルコミュニティから惹かれた孤独者なんだよ。ネットでのコミュニティが彼らの居場所なのに、それすら奪うの？何人民かな？リアルに回帰するときやぞ。キャスターの人が気に入らんコメント見つけたら、その場でバンしてけ、民度良くなるやろ。インターネット初期のうざい慣れ合いみたいだな。コメ欄閉鎖して、こいつら発狂させてほしい。自治中の年齢が上がって、こんなとこに行き着いたんすね。コメント欄が自我を持つな。コメント欄の慣れ合いは、ガチでやめろ。そういうノリがきついことを学校で教えろ。まあどこのコミュニティでも、変に仕切り出すやつが出てくるよな。それに従っちゃうやつも出てくるから、ますます気持ちよくなってそう。加藤純一信者のふりして荒らしてええか？こっは、なんか発達っぽい匂いがする。マジで40代50代の集まりやからな、60代も、まあおるやろ。昔のチャット思い出す雰囲気。ガチでおっちゃんしかいなさそうな視聴者層。ワイもたまに見るけど、マジで挨拶してるからな、まあ、ごく一部だとは思うけど。素直に気持ち悪い。絶対40、50代やろ。シャンプーチンコとかいう、滑り倒してる名前くさ。おっさんがおっさんを叱るコメント欄。定点カメラ配信とか、こういうやつ多いよな。30過ぎか、下手したら50のおっちゃんが天気予報のコメ欄仕切ろうとするってどんな地獄や。公園仕切ってるゲートボールじいさんたちみたいな、かなり年いってる感じするわ。ウェザーニューズのコメ欄で、つい最近仕事の報告してるやつおったな、部長からメール来て、サボってるのバレたか？とか書き込んだ後に、要件違ったわ、わらとか言うの、あれ、絶対見えだよな。くさ。虚しすぎやろ。なお、本当に弱者男性しか見てない模様。パリーグ TV、まあまあ人気やな。クイズノックって、女性に一個も入ってないんか、意外や。ガッチマンは、やっぱ野郎人気高いな。なんで女性はニュース見てないんや、クサ。TV で見るんやろ。きっしょ、ガチで孤独死予備軍やろ。ジジイになると、ルール作ろうとするんや、ルールないと若い奴に蹂躙されるからな、ルールで縛って、若さから脅威を抜くんや。今やってるで。景色悪い挨拶ルール、残っとるやん。こういうのは、どこにもいる、やたら感謝してる奴とか。おにゃんこぽん、頑張れ。おにゃんこぽんさん、おはようございます。VTuber がトイレ行ってる時に、戻ったら、みんなでサプライズでハッピーバースデー言おうぜ、ってやつ見て恐怖を覚えたことあるわ。
鳥肌立ったわ。それで喜ぶの、巨人の星の星ヒューマくらいやろ。なんや、この世界。ウェザーニュースの檜山沙耶とかいう、くっそ可愛いキャスター。すこ。わかる。鼻の下が長い。コスプレ可愛かった。言うほどでもないわ。オタサーの姫。まあ、いかにもチーグーの奴らが好きそう感はあるな。普通、松雪彩香だよね。武藤あーちゃんの方が可愛いぞ。あの子って、チア時代選手とそういうことしてクビになったってマジなん。小牧ゆえちゃんの方が好き。ワイもや。ワイも。うん。圧倒的に武藤あやめが可愛いやろ。顔は圧倒的やね。ワイはゆかりん。めっちゃ癒される。なんかニヤニヤしてたのに、地震速報ですぐ顔面切り替わったのすげえと思ったわ。緊急地震速報の時の動画見て、訓練されとるなって思った。番組の雰囲気がええわ。でもウェザーニュースってブラックなんやろ？ブラック企業大賞で受賞されたぞ。昔はもっと天然で可愛かった。最近は真面目になってしまった。オタサーの姫かなりあり、本人は可愛いのに、追っかけに恵まれてない。わかる。ウェザーニュース自体は、正直ニコニコの方がええわ。ヨウツベは、マジで村社会化しとる。ツベのチャット欄は、マジでどうにかしなあかんと思うわ。あれのせいで新規を阻害してる部分が大きすぎるやろ。確実に40代以上しかいないな。これはワロタ。ワロタ、なんだ、この適当な番組は。これには笑った。くっそワロタ。面白い。アナウンサーが可愛い。つまり、ガチャピンは何にでもなれるんだ。緑は人を不快にさせる色ですぞ。赤、私の出番ですな。赤だったら、余裕で映ったのにな、赤だったら。赤なら大丈夫ですぞ。赤、ち。もし、お姉さんが緑の服を着てたら、服が消えるんだぜ。とんでもない、の顔だな。ええやん。マジで可愛い、ファンになった。お姉さん可愛い。ええわ。これの切り抜きが YouTube のおすすめに出てくる人って、100% 弱者男性らしいな。なぜバレたし。一回も見てないのに出てくるんだが。強者は高みの見物。ほんま気性、30から50歳の独身ちょいハゲ男性が好きそう。日本の闇。貧民用キャバクラか。弱男ディズム。笑ってるそこのバチャ豚、鏡に映ったお前やで。弱者男性の、文化の音が聞こえる。